こんにちは。今日も来ます。意識低い系普段着物リハルです。はい、今日は6月の29ですね。29の火曜日です。ね、もうあと6月も今日と明日で終わりという状況で、はい。梅雨、関東は梅雨明けは聞いてないんですけど、なんかね、今日も一日中天気悪いみたいな予報ではあったんですけどね、今すっごく晴れてて、日差しがね、なんかすごかったです。外見たら絶対暑いだろうなこれという感じですね。で、今日はこれから仕事に行くので着替えようかなっていう、そういう感じです。なので今日半襦袢で、下はアシスターさんのステテコを履いてるっていう感じですね。最近はもうね、家の中にで過ごすときは下着の上に直接浴衣1枚で、でも腰紐ぐらいしかしないみたいな、そういう状態でね、過ごすことが多くなってて、なのでちょっとね、着替え動画にするっていう感じではなくなってきてしまってて、やっぱりね、浴衣とにかく なんていうんですかね、重ね着したら暑いっていうのもあるんだけど、浴衣のせっかくの、まあ、これ特にね、絞りの浴衣なんですけど、生地のなんていうの、心地よさっていうのは素肌でなんかもう直接的に感じたいっていうのがやはりありまして、それだったらやっぱり、まあ、最低限の下着はいるけど、それ以外はなしにして、長襦袢とかね、スリップとかはなしにして、でも本当に1枚で生地の気持ちよさをね、まといたいなという、そういう気持ちですね。ちなみにこの浴衣昨日着てました。結構絞り の凹凸が潰れてきちゃっているので、もう部屋着感覚で着れるのにいいかなっていうので下ろしたという状態ですね。この子はリサイクルで初めて買った、そう、当時絞りの浴衣がすっごく欲しくて探してリサイクルで、まあ、買わせていただいたっていう、そういう子ですね。去年からもずっと活躍してくれてます。よいしょ。絞りはね、凹凸が取れてもそれはそれでふわっとしててすごい着心地がいいので、あとなんていうんですかね、薄くて軽いから夏にちょうどいいんですよね。まあ、日中はしんどいかもしれないけど、でも家の中で死なない程度にエアコンとかかけて過ごす分にはこれ1枚だったら結構ね、いい感じかも。で、お腹におはしょりするから冷房でこのね、お腹が冷えないっていうのがあっていいかもしれない。そう、私多分ね、お腹壊しやすいタイプの人間なんだなっていうのをこの年になって感じてきました。前から確かに多少弱いのかなっていう気はしてたんですけど、そうね、近年特になんていうのも、ちょっと何かがあったらすぐ壊れるみたいな状態になってて、そう、それこそね、2月とか冬場になんか盛大にお腹が壊れたみたいなことがあったりとかしてね、いや大変だったな、あの時とか思いながら、っていうので、お腹は大事に守れるしいいなっていう感じですね。はい、そんなわけで着物着ようと思います。今日は半襦袢の上にこの有松絞り、有松じゃない藤井絞りさんの浴衣を、まあ、着物として襟付きできて、まあ、仕事に行くんでね、襟は必要だなっていうので着ようかなと思います。ちょっとね、ここまでカンカンに晴れると思ってなくて、ちょっと暑いかなと思いつつ、まあでも綿朝だからさらっとしてるし、午前中は結構昨日の夜とかかな、からかな、バーッと雨が降ってたので、そうですね、雨が降ってたから湿気はあるはずなので、その湿気をね、さらっとね、気持ちよく感じすぎずに過ごすには、やっぱ朝入った方が気持ちいいよなっていうので、目朝にします。よいしょ。襟がね、ちょっとこの人薄いので、特にこう着物羽織った時にへにゃっとなりやすいんですよね。こういうのも襟芯が入ってれば、もうちょっと、もしくは襟を硬くするとかね、しておけばピシッとなるんでしょうけど、このね、スズロベルト緩く締めすぎ問題なんか落ちてきた、スズロベルトなのに落ちるってどんだけ緩いんっていう状態ですね。で、特にこの下前の襟がね、上前は直接このスズロベルトで留められるんですけど、どうしても下前って上にこの上前が重なった上から留めることになるので、多少ちょっとね、
止まりが弱かったりするっていうのはありますね。でこの襟がね落ちてこないようにするためには、こう襟の通るラインをこうあんまり角度稼ぎすぎずに、もう素直にストンと下ろしたぐらいの角度で着る方がダメージは少ないっていうことに最近気づきました。なんていうか、ここがねもうほんと直角とか90度超えてる鈍角にするなってる襟っていうのもすごい憧れはあるんですけど、でもそれをやると着た当初は良くてもなんかだんだんね下がってくるんですよね、プカッとね。なんでか知らないけど、まあ、私の着方の問題もあるんだろうけど、あとは体型とかの問題もあるのかもしれないけど、でそれで、まあ、そこまでなんていうの、ここ襟をねこの合わせをね鈍角にせずに、目安として本当によく言われるのが襟のラインがこの乳上を通るくらいっていうのがいいっていうけど、本当にその通りだなっていうのをね再認識しているところですね。はい、という感じで着ていこうと思います。もうちょっとねこの半襦袢の襟芯を、帯芯を中に突っ込んで通してるんだけど、もうちょっと硬くてもいいかな、もうちょっと張りが欲しいな、着にくい張りがある程度ないと、その綺麗に着るっていう意味では着にくいですね。それであとねもうすでに暑いです、私暑いなんだかんだ結構重ねてるもんね、半襦袢と下捨ててこだから、よいしょ、結構な布の重なり的にあるんだよね、半襦袢と捨ててこでしょ、でその下に、その下はまあもう下着なんだけど、下着も下着でねやっぱ1枚着てるわけなので、布の重なり的にはやっぱり何枚か乗ってる状態 で、 よいしょ、でこの今着てるのは浴衣なので、おそらく1枚で着ることを想定してるから、ある程度のその生地にしっかりしてる感じがあるので、あれ腰紐どっかあった、あるので、よいしょ、まあその分ね生地がしっかりしてて透けない分、意識当てついてなくても多分後ろ透けないんですけど、この着物っていうか浴衣はね透けないんだけど、その分8位かなみたいな気はするけど、まあまあ別にねそれはそれで、夕方夜帰る時間にはある程度涼しくなってると思うし、外の状態がちょっとわからないけど、まあ天気晴れてて日差し強くても風が吹いてればね割といける。そう、風がね真夏とかに熱風になると辛いんだけど、まだこの季節は風は冷たいのでね、よいしょ、というわけで、そう最近の話はね、話なんですけど、インスタグラムでなんか子どもの打ち掛けとおぼしき着物の写真をあげて、でこれって何に使ってたやつなんですかねみたいな質問ポストをねさせてもらったんですけど、その着物をの写真を最初に投稿されてたのが、インスタグラムの着物のアカウントなんだけど、アメリカの方なのかな、ロサンゼルスとかっていう風に書いてらっしゃったから、おそらくアメリカの方なんですよね、が、投稿されてた画像で、その方とね、まあ、特に何ていうの、何か縁があったわけではなかったんですけど、私がその方のね投稿に、まあ、英語でなんか書いてあるのを読ませてもらってて、いつも投稿されてこう流れてくるところでね読ませてもらってて、でその方にねもう全然着物関係ないけど質問をしたんですよね。着物ってその時に知ったのが、着物って英語で書く時に単数形も複数形も着物なんですね。私知らなかった。結構外来語とかでは英語で英語に県における外来語とかは複数形
の時も単数複数 両方ともなんか同じ書き方をする。例えば英単語で言ったらなんだろう、フィッシュとかなんかみたいに、あれもほら単数形も複数形も形変わんないじゃないですか。そういう扱いというかそういう単語になるらしいですっていうことをね初めて知って、そうなんかねいきなりダイレクトメールで知らん人からなんかしかも質問のメッセージを送られてびっくりしたと思うんですけど、まあ、快く対応してくださってそういうことを教えていただいて、でその話の流れでさっき あのインスタグラムの打ち掛けの写真があったので、ちょっとじゃあ私のフォロワーさんに聞いてみたいんでこっちで投稿してもいいですかみたいな感じで聞いて、で、まあ、投稿に至ったっていう感じですね。でありがたいことにいくつかコメントとか意見というか、これってこういう時に使ったんじゃないですかとかね、もしかしたらこういうのかもしれませんねみたいな話をね聞かせていただいて、私自身もすごくね着物についても勉強になったしね、いやいい機会をいただいたなと思いました。問題はそのいただいたそのコメントを私がちゃんと伝えられるかどうかっていうことなんですよね。まあ、多分その方が三沢着物さんっていうおっしゃる方なんですけど、その方は多分日本語読めると思うので、あえて私がなんか英語にして伝えるとかしなくていいと思うけどね、だって私英語はなんか、うん、そう最初にメッセージ送るときに英語で書いて送ったんですけど、全然なんか自分で書いてて何言ってんだろこいつとか思いながら書いてたからね、下手くそすぎてあれなんですけど、だから大丈夫かな、なんかやっぱ英語って使わないとダメになりますね。全然なんか、うん、ダメになってた、言いたいことがうまく出てこないっていう、そういう状況になりますよねなんかそうですね、英語ねっていう感じで、まあ、一つ大きな学びになったのは、英語着物は複数形でも着物形は変わらないんだよっていうことですね。別にその数えられない名詞の扱いになるわけじゃなくて、単数形も複数形も同じ形っていうことだそうですね。はい、すごくね勉強になりました。もしね皆さんも英語の文章の中で着物っていう書く機会があったら、まあ、そんなこと知らなかったの私だけかもしれないけど、着物って書くときは単数でも複数でも同じ形でいいよという話ですね。はい、そんな感じでね最近は英語をね使う機会がちょっとあって、まあ自分の勉強になるのですごくありがたい機会だなっていう感じですね。で割とメッセージをやり取りさせてもらってすごくねよくしていただいてるので、多少多分間違ったことを言ってても向こう分かってくれるし、おそらく訂正もしてくれるだろうなみたいな、そういう感じなので、まあ気楽にやってるわけなんですけどね。もう英語の勉強とかはだって高校の時に英検取ってから、まあ、受験大学受験終わってから特に何もしてないみたいなそういう状況だったのでね、どんどん錆びつく一方だなという感じですね。そう高校の時も特になんか意識高く勉強してたわけじゃないから、高校1年生の時に何だったかな、準2級を取ったのかな英検の確かね。そうなんかね英検を受けなきゃいけないっていう制度があって高校にで年に1回かな、1回は必ず受けなきゃいけないみたいな制度があって、で2級まで取っとけばそれ以上は受けなくていいっていう、そういうシステムだったんですよ私の高校。なのでとりあえずあれ待って、高1の時に2級取ったのか、そうだそうだ2級を取って、そうなんかね英検の申し込み書を何級受けますかみたいなのの提出を無視してたんですよ私。それで逃げ切ろうと思ったんです。そう英検受けるのめんどくさいし1日潰れるから嫌だから、やりたくないから絶対嫌だと思って提出しなかったんですよ申し込み書をね。それを先生にバレて、いやお前もう2級で出しといたからみたいな、はーとか思って
なんでとか思いながら、そうだそうで、2級をなんかまあ受けることになってって言ってもね、なんかそんな意識低い状況で出願してるからやる気がないわけだから、勉強とかもほとんどしなかったんですけど、でもここで取らないと次高校2年生になってもまたその学校のシステム上で受けさせられることになると思って、当日だけ頑張りました。 当日頑張って、まあとりあえず2級取ったっていうのが私の英語の何学校でなんか勉強したっていう、そういう状況ですね。本当にやる気なさすぎて申し訳ないですね。 今思うとね、っていう感じでやってましたね。まあおかげさまで1年生の時に一発で取れたから、2年生以降は何もしないみたいな、そういう状況で学校生活を送ってましたね。懐かしいな。そうですね、もうなんか英検はある程度できたから次 TOEIC とかなんかそういう意識とか全くなかったですね、高校の時は。まあ今も多分あんまりないけど。そう、あ、そうだ、それで私が思ったのが、学校とか何て言うの、受験で英語の問題で本当これ良くないなって思うのがあって、それが単語の下線部と同じ音の発音で言う単語をなんか残りの4択ぐらいから選びなさいみたいなとか書いていう問題が、本当にあれは良くないなって思って、で、まあ、まだ何て言うの、アクセントの場所を答えなさいはまだまあまだいいけど、発音を答えなさいはね本当に良くない。何が良くないって、なんか英語ってアメリカの中でもアメリカの各地域でいくつか方言があるわけですよ。で、なんなら英語って A って書いてあるんだから、イギリスの言葉でもあるわけじゃないですか。まあ、それ以外にもオーストラリアとかシンガポールとかインドとかフィリピンとか公用語になってる国もいっぱいあって、それぞれ全然発音が違うわけなのに、なんでそんな正しい発音選ばせて残り×みたいなするんみたいな。いや、イギリスではこっちで言うしみたいなとか。あとスペルもちょっと違ったりしますよね、イギリスとアメリカと他の国とでとかって、あ、思ってて、まあ、スペルはいいとして、ある程度ねいいとして、そう、発音を答えなさいはね本当に良くないと思ってました、その当時から。私がもともと英語なんていうか聞いてたのはアメリカ英語じゃなくて、どちらかというとイギリスの発音の英語の方が多かったんですよね、私の場合は。で、そっちで育ってるから、まあ、聞き取りやすさ的にもイギリス英語の方がすごい分かりやすいし、聞き取りやすいなって思うし、アメリカ英語は逆になんかつながりすぎてて難しいみたいな風に感じちゃうんですけど、まあ、それは置いといて、全然発音違うんですよ、イギリスとアメリカでも。同じ英語のなんかプロフェッショナルネイティブみたいなとこでも。なのでなんかね、発音ってそんななんかそんなじゃねとかっていう風に思うわけでございますね。結構なんか日本人が喋る英語の発音って、日本人自身も結構こう恥に思ったりとかするポイントでもあるし、結構なんか世界的にも揶揄されるっぽいらしいんですけど、正直ね、いいと思うよ。もうそれで、カタカナ発音の英語でいいよ。カタカナ発音じゃなくて、これからサムライアクセントと呼びましょうっていうふうに思ってます。何の話してんだろう。英語の話ですね。そう、帯しなきゃいけない、帯。今日の帯は、どうしようかな。これにしようかな。暑いからでも、シャでもいいかな。まあいいや、こっちにしよう。そう、英語ね。まあでも、久しぶりに、インスタグラム通じて、英語の勉強というか、こうなんか錆びついてた機械を再始動させるような感覚 なんですけど、できてよかったし、そうね、もうちょっと私自身も英語使った発信ができたら面白くなるんだろうなとか思ったりはします。するけど頭使うよね、やっぱり。日常的に使わない言語をね、よいしょ。で、あ、そうだ、それでインスタグラムでやり取りさせていただいてた、その三者脇物さんは YouTube もされてるみたいで、多分どうなんだろう、
チャンネル作ったばっかりなのかな。動画の本数もそんなになんか何十本あるとかってわけではなくて、これから増えていくんだろうなっていう感じで楽しみなチャンネルなんですけど、それを見させてもらってて、でそのなんていうの、インスタグラムのやり取りの中で、もしその私のチャンネルにのなんか日本語とかなんか言ってることにミスがあったら教えてくださいみたいなことを言ってたので、なるほどと思って、まあ私ごときがそんな指摘するようなあれはないけど、うん、ないけど、いやもうぜひぜひという感じでね、見させていただきますみたいな感じで、そうなので、そうだ、そのサンシャワー着物さんのアカウントとあの YouTube 貼っときます、概要欄に。なのであの気になる方はねぜひ見てみてください。で YouTube は結構その着物についての説明をする動画が多いので、あの英語本当に分かんないみたいな感じの方でも聞いてると、あの着物着てるとさ分かるじゃないですか、腰紐がこんな風にしてこうするとか帯がどうとかっていうの分かってる前提で言ってることを英語で聞くと、なんか分かんないけど言ってること分かるみたいなそういう感じになれるので面白いと思います。英語の聞く練習というかトレーニングというかにもなると思うし、ぜひね見てみてください。でそれで私が1点だけまあ指摘っていうか言ったのが、胸紐について、なんかねそのサンシャワーさんは胸紐って言ってました、動画の中で。でもまあ胸紐でも別に間違いではないとは思うんだけど、多分正式というか読み方的には胸紐の方が一般的じゃないですか、多分。まあ地方とか方言によっても違うと思うけど、大体胸紐メインだし、まあ、一応調べたらその読み方としては胸紐っていうのが辞書にも出てくるので、まあそういう風になってるよみたいなことをお伝え しましたね。なんかこの前のアマゴートの話じゃないんですけど、胸っていう単語も変わりますよね。胸元とか胸板とか、胸プラスなんか別の単語がくっつくと胸じゃなくて胸になるっていう、なんかね雨が雨になるのと同じあれですね、よいしょ、同じ変化をするっぽくって、胸っていう単語は。なのでなんでか知らないけど不思議だなっていう風に、私自身も日本語にの上でね結構気づかされることがあったりして面白いなっていう風に思いました。雨の場合は雨がっぱ雨がさみたいに家業が濁るじゃないですか。胸の場合も濁るのかな、胸の次に家業の言葉ってつながることありましたっけ。まあ、ちょっと調べてみよう。ちょっとね調べてみて、家業が濁るのであれば多分雨と同じような変化をするんだなっていうことになると思うので、うん、そういうのちょっと見てみようかなと思います。少なくとも廃業は濁らないんですよね。胸紐とは言うけど胸ビモみたいな感じには言わないし、そうね、はい、そんな感じで、よいしょ、帯もだいたい喋ってる間にできたので、この一重帯は16センチ幅のなんか花火柄の一重帯で、結構バリッとしてるので胸板じゃない引っ張られてる帯板なくても割と張りがあるし、この帯締めもねそんなにきつく締めなくても後ろはもうこの矢の字結びなので、そうそう、ちょっと止めとくだけなので紐さえほどけなければいいやぐらいの締め具合でいいかなという感じで締めましたね。やっぱり16センチ幅だとそれだけで全然あの矢の字の大きさ変わりますね。ゆるくつけてるっていうのもあるんですけど、このなんていうの、結び目自体もゆるくしてるっていうのもあるんですけど、それにしてもね大きい気がしますね。やっぱり1センチっていうのはね、されど1センチ
一寸の虫にも五分の魂とも言いますが、全然関係ないねそれね、あんま関係ないね。はい、まあそういう話でした。結構ねやっぱり違う、さっきの英語の話に戻るけど、違う言語に触れると今が自分が喋ってるなんていうの、日本語、まあ普通に喋ってる言語についても理解が 深まるっていうか、今まで見えてなかったことがパッとこう、そういえばこれって不思議だなみたいな風に思えてきたりして、割と楽しいです。はい、そんな感じですね。で、そうだ、言語について最近私がねハマってる YouTube チャンネルがあって、ゆる言語学ラジオっていうチャンネルが あって、なんかねいつかそこで胸が胸になるとか、雨が雨になって家業が濁るとか、そういう変化について取り上げてくれたら面白いだろうなとか思ったり、まあ自分で調べれば出てきそうですけどね、なんでそういう風になるかっていうのをね、ちょっと自分でもちゃんと調べてみようかなと思いつつ、そういう楽しいお話をやってる YouTube チャンネルがあるので日本語に興味がある、なんか言語学に興味がある人はって言っちゃうとすっごい難しいイメージなんだけど、内容はすごく面白いので本当に見てみてほしいです。それも合わせて概要欄貼っとこうかな何でも好きなものを概要欄に貼るっていう、そういう感じですね。そう、なるちゃんがねお休みしてるからといってね、もうリハルやりたい放題やってるんで、よろしくお願いしますいやでも別になるちゃんもね嫌いじゃないと思うんだよね、ゆる言語学ラジオ。ちょっと今度見てみてって言っとこうかなそういう感じです。はい、今日はこれで仕事に行ってこようかなと思います。 YouTube でもねこれぐらいたくさん英語で喋れたらかっこいいんだろうなと思います喋れませんはい、そんな感じで英語教えてください誰かみたいな、そういう感じで、はい、仕事に行ってこようと思います。あ、でもあれですよ、ちゃんとあの一応仕事柄的にあの家庭教師っていう形でやってるので、ちゃんとねあの英語も教えてますよ、ちゃんとね、多分いややってますから本当にねそれはね、あ、なんかなんだろう、仕事上謙遜していいとこと、ある程度ちゃんとできますって言わなきゃいけない部分とありますよね。まあそういう感じで行ってこようかなと思います。はい、本日もご視聴ありがとうございました。もしよかったら高評価ボタンと、チャンネル登録をお願いします。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。